ダメ、ポツっていった。マジで。ここ全くないじゃん。だね、雨。来た。来た。本当？もうそうそう、あれじゃん、できてるやつ塗った方がいいよ。ちょっとね、雨雲がね、来てるということで、ちょっとね、この後雨降りそうな感じ、風もだんだん強くなってきてるんでね。またこの間の特製だね。特製だね。何が？タレだね。あ、タレ、網が洗ってないからちょっとさ、焦げがついちゃうね。しょうがない。もう真ん中のやつ塗っちゃっていいんだよ。そうね。ちょっと。でもね。グローブしてやったらいいんだよ。グローブしてやったらいいんだよ。グローブしてやるとさ、感覚が分かんなくない？繊細な塗りをやりたいわけ。そういうわけでもないけどさ、なんかさ、全然こう感覚がよくわかる。ああ、落ちた。風で炭が舞い上がるね。